はい、皆さん、今回もやってきました。帰ってきたウルトラ怪獣名鑑第7回開封です。もうとうとうね、終盤に差し掛かってきましたね。まだ出てないやつがいるぞ。早く出てこい、アーストロン。いきます、せーの、じゃーん。おおお、シーゴラスです。二大怪獣の恐怖、東京大竜巻。やったやった、シーゴラス出た。嬉しい嬉しい。原画カードが地味え、これ適当すぎひんか。手抜きすぎでしょこれどう考えても。いや、これはでも、まあ、味があっていいかな。第14話、あとシーモンスがいるんですけど、夫婦怪獣です。このシーゴラスはオスって書いてますね。開けて見てみます、せーの、はい、完成。おー、かっちょいい。シーゴラスのこのクオリティやばい。見てくれますか、この顔。そしてこの口の中のこの造形、歯が一本一本塗装されててやばいでしょ。口の中めっちゃやばいっす。いやー、すげー。このね、地味なところをすごく細かく造形塗装されてんのが、フィギュアとしてはね、もう完璧ですね。一目線で見るとこんな感じです。怖いね、やっぱりウルトラマンとは違ってね、本当に怖い。実際こんな怪獣が目の前に現れたらこんな感じですよ。ほんまに怖い、食べられそう。このシーモンスとこのシーゴラスはジオラマをくっつけることができるんで、まあ、夫婦怪獣なんでね、仲良さそう。こうやって飾れるのは嬉しい。似合ってる似合ってる、ナイスカップルナイスカップル。もうやっとね、待ち望んでたうちの一つの怪獣が出たんで、よかったです。いやー、やっぱかっこいいっすね、シーゴラス。もう皆さんも知ってますよね。結構有名ですよ、シーゴラス。ここにもね、書いてるんですけど、帰ってきたウルトラマンの放送が始まり、大好評で高視聴率となりました。やっぱり当時はね、ウルトラマンってすっごい人気やったんですよね。今で言う、なんでしょうね、サザエさんとか、そのレベルじゃないですか。必ず毎週見るみたいな、それぐらいの存在感をウルトラマンは放ってたんですよね。素晴らしい。次回こそはアーストロン出てくれ。じゃあね。